はい。じゃあ次は、このパーティクルを実際動かしていこうと思います。で、とりあえず、ここからコンピュートシェーダー書いていく感じになるんですけど、とりあえずこれ重力で落としてみようかなと思います。はい。で、じゃあ、どうするかというと、SPH の直下にカリキュレート。はい。で、ここに、ちょっと後々のことを考えて、インテグレート。なんでインテグレートかというと、一番最初のナビエストークス方程式で、圧力とか粘性とか外力とか全部足し合わせて、ここで、粒子の動きを最終的に計算していくものなんですけども、最後の外力の部分、今は重力の計算をするんですけども、それをこのインテグレートでやっちゃおうかなという感じです。はい。なので、とりあえずここに書きましょうという話です。はい。で、と言いつつこれの前に、必要なパラメータを、定義していきます。エクスポートクラス。で、これは後々たくさん増えていくんで、一応こんな感じで。僕がちょっと、デルタ。はい。まず時間デルタと、あとマス、質量ですね。で、これなんで 0.4 なのっていうと、僕がいろいろ試した結果、これがいい感じに動くからということだけです。はい。で、あとは、これ反発係数なんですけど、今重力で落としていくんですけど、ボックスの境界にぶつかったらちょっと反発してもらうような動きにしようと思うんで、今これを書いてますと。はい。で、これをparticle.ts でspeech config としまして、はい、そうですね。こうしますと。はい。で、パラメーターの設定をしたところで、次は、今、そのポジションのバッファーがあるんですけど、速度のバッファーがないんで、これを定義してあげると。で、速度のバッファーはベクター3型ですよ。で、ここで初期値、全部0でいいんですけど、ちょっと入れといてあげましょう。はい。こんな感じ。そんで準備はできたので、じゃあインテグレートの、というかインテグレートで重力の計算をしていくと。はい。で、ポジションズバッファー。はい。と、ベロシティバッファー。で、ボックスの境界で反発させたいんで、ボックスのサイズも全部必要ですと。はい。で、あとは時間デルタと、反発係数も渡してあげますと。はい。そんで、リターン、ファンクション、じゃあ、コンピュートシェーダー計算していきますと。はい。コンストポズ、インデックス番目のポジションと、
インデックスパン目のベロシティを取得して、グラビティを定義しとくと。はい。そんでグラビティで動かしていくんですけど、これ後々その圧力だったり粘性だったりを計算していくのをここでまとめていくんですけど、その時この加速度にどんどん足していくようになるんで、一応こんな風に書いてます。はい。で、新しい速度は現在の速度に加速度かける時間、をかけてあげると、新しい速度になりますよと。はい。で、新しいポジションっていうのは現在のポジションに新しい速度の時間経過をかけてあげれば、新しいポジションになりますと。はい。で、とりあえずちょっと境界で反発するとかは一旦後にしといて、これをアサインしてあげて、とりあえず落下させましょう。はい。で、どうやるかというと、Hard to Sing があって、このように書くか。はい。プライベート Async コンピュートインテグレートコンストコンピュートコンピュートインテグレートパスで引数に this ドットポジションズバッファーthis ドットベロシティバッファーそうですね。で渡すもん渡してあげてこうか。で this ドットパーティクルカウント、はい、await this ドットレンダラードットコンピュートエンシンクの、インテグレートコンピュート、はい。でパブリック async コンピュートはい、こんな感じでここにどんどん圧力の計算だったり粘性の計算だったりっていうのをここに加えていく感じですね。でこのコンピュートをこっちで実行してあげないとアップで実行してあげないといけないんだけどここですね。マイフレーム実行するんで、こうして、レンダラーマネージャー、コントロールマネージャー、ここでいいか。await list.particle manager コンピュート。はい、こんな感じ。なんですけど、今境界条件の全く入れてないんで下にずっとこうやっていっちゃうような感じですね。なのでそれをやってあげると。境界条件を入れてあげる。はい。でそれはどうするかというと if 文を書いていきます。もし絶対値の一応XYZ 方向全部書いていきます。で、なので、今重力で下に落ちていくから下だけ書けばいいじゃんっていう話なんですけど、後々この流体で動かした時に
上下左右は手前奥6方向境界条件入れていかないといけないんで、ここで書いておきます。はい。なのでポジションの絶対値がグレイター残まず X 方向、はいの場合にこうしまして新しく計算したポジションが、ボックスの両端部を超えてしまった場合、ポジション .x っていうのを、まずボックスの端部にそのボックスのはみ出ないようにボックスの端部に移動してあげて、符号付き関数のこれで2分のプラスボックスウィドスを超えたら2分のボックスプラスウィドスに、強制的に戻してあげて、逆にマイナス2分のボックスウィドスを超えたら、マイナス2分のボックスウィドスにまずポジションを強制的に移動してあげますと。でダンプで速度もちょっと反転させてあげないといけない。速度は反転してあげないといけないし、減衰させないといけない。なので、反発係数を1から引いたものを、かけてあげて、こんな感じ。新しいベロシティに、アサインしてあげると。で、これを y と z にもやってあげると、多分こんな感じ。で例えばこれをこんな風にしてあげると多分跳ねるんじゃないでしょうか。こんな感じですね。じゃあこれちょっとまた 0.8 に戻して、とりあえずこれで基本的なパーティクルを重力で落とすというコンピュートシェーダーを書いた感じです。で、次から実際に、圧力の計算だったり粘性の計算だったりっていうのをどんどんやっていくような感じになります。